はい、どうもおはようございます。なべでございます。今日ご紹介するのはね、こちらでございます。はい。東京マルイ社製のPX4 になります。はい。もちろんトイガンですね。ガスブローバックのハンドガンになります。はい。前回ね、ちょっと、出来上がりましたっていうご紹介してね、そり切りだったんですけども、今回はですね、ちょっと細かいところもね、ご紹介していこうかなというふうに思います。でね、ちょっとこれ取ろうかな。この銃ね、フレームと言われる、この握る部分ですね。この茶色の部分。これを、交換してるわけなんです。非常にね、この交換は、取扱説明書とかね、見ると、高度な知識、高度な技術が必要ですというふうに書いてあったんですが、それでもですね、1週間ぐらい、この分解の方法をですね、ネットとかで調べて、イメージトレーニングじゃないですけどね、ここをこう外してこう外すんだとか、やってるうちに随分慣れて覚えてね、実際の組み替えの時にはそんなに四苦八苦するっていうことはありませんでした。はい。ただこういったものはその既存のメーカーさんのものじゃないので、内部パーツをね組み込む時にどうしても当たりが悪かったりするんですよ。本来ここにピタッとはまるものがはまらないとかですね、そういったことが起きるんですね。だからその辺はね、削ったりとか持ったりっていうのもあるのかもしれませんけどね、私の場合は削ったり、ね、もしくは切ったりとかね、そういったことが必要になってくるものになります。はい。なのでこれ部品を買ってすぐね組み立てられるんだと、その通りのね、状態で既製品のものからただボンと移植すればいいんだというものではないので、その辺はこれからねご検討されている方ご注意いただきたいと思います。はい。実際のフレームはこちら、ここグリップのところにね PX4 カスタムっていう風に書いてあって、上の方にはね日本のエアソフトガンのなんかこういろいろ刻印が入ってですね、こんな風に書いてあるフレームなわけです。はい。このね剣が、3本並んでる、これベレッタ風になるわけですね。はい。実際のベレッタマークとは違うわけです。はい。じゃあ、これが変えたフレームどうなってるかっていうと、はい、こちらが交換したフレームになります。フレームのちょっと細部をねちょっとアップで見ていきましょう。ベレッタマークですね。ベレッタマークは今度は3本の矢がマークされてるわけです。これがベレッタの、本来のマークだということです。で、この逆側ですね。逆側についてもいろいろ書いてあるんですけども、これも先ほどのこの東京マルイさんの元々のフレームに書いてあるものとはかなり違います。これ何て書いてあるのかな、なんかいろいろいいことが書いてあるみたいですよ。打つときは要説明書見てくださいとかね、なんかマガジンがどうなのかね、はい、そんなことが書いてあるというような形でね、これは、リアル刻印フレームと言われるやつですね。はい。まず、ちょっとバラしていきましょうね。通常分解ね。スライド引いて、ここにね、スライドストップを解除するパーツがありますから、これで外れちゃう。ね、こんな感じなんですよ。下はね。はい。ここに銀色のビスが見えますけどね。これが、このフレームについてた唯一のパーツですかね。はい。このネジを使ってくださいという風に書いてあったので、このネジ使ってますけどね。中のものをそっくりこの中に入れたという感じになります。で、あとはね、組み込みの時に手を加えた部分っていうと、このトリガーのついてる方のフレーム、これをね入れる時にやっぱりねしっかりと入りきらなかったので、ちょうどなんていうんですかね、この辺りですかね、この辺り、フレームでいうとこの辺りの内側を結構削り込みました。はい。それがまず1点。それと、マガジンキャッチですね。マガジンキャッチは、他の方、本当私がいつも参考にさせてもらってる、6932カントンさん。この方も確かおっしゃってたんじゃないかなと思うんですけど、このマガジンキャッチのボタンもすごくきつかったんで、若干削りました。ただ私はちょっと、ヘマをしたのか、削り込みすぎたのか、少し隙間が出ちゃったかなと
いう気がします。もうちょっとね、加減をすればよかったかなと、こんな風に思ってます。その組み込みの時にね、全部ばらしましたから、スライドストップ、マガジンキャッチ、トリガー、あとはハンマーですね。この辺は全てこれと同じ色、このグリップのこれとね、同じ色で塗りました。だから、こう色の質感の差っていうのがほとんどない。面白くないっちゃ面白くないんですけども、統一された感じの色になりました。この辺が下の部分かな。そして上の方はもう元々の丸井さんの部品のままですから、ここがちょっと残念なんですけども、ここちょっと私金色で、刻印塗ってしまってね、あんまり綺麗じゃないですけど塗ったんですけど、ここに、PX4 カスタムとこんな風に書いてあるわけなんですが、これは東京丸井さんの方で打刻した、丸井さん用のネーミングなんですよね。だからマークもこれ剣のマークになってるわけです。でフレームの方は PX4 ストームで、弓矢のね矢が3本並んでるマークになってるので、いわゆるこのねフレームの部分は、実銃と同じようなデザインになってるのに、上は丸井さん仕様ということで、全くなんか別物の銃の部品が上と下で組み込まれてるというような印象になってしまいました。だからね、いつかはこの上の部分もね、メタル製のね、PX4 ストームって書いてあるスライドにね、変えていきたいなというふうには思ってます。まだまだこれからまだね、いろいろと詰めていく箇所がいくつでもあるから、楽しみがまだね、残っている銃になります。それとこれね、面白いのが、ここですね。ここのバレルの部分、チャンバーの部分ですけども、これが動くんですね。ね。こんな風に。だからちょっと他のオートマチックのね、ハンドガンとはちょっと違う感じの機構になってますよね。この辺がすごく楽しいです。はい。これは、私が10年以上前に、もう20年近くかな。20年近く前に持っていた、ベレッタ M8045 クーガーっていうのがあるんですけども、それと機構が同じですね。そこから、こう波形としてはね、そちらからこれが出来上がってたんじゃないかなと。源流としてはそっちの方、クーガーとかそちらの方が源流なんじゃないかなと思わせるような、機構になってるんですね。で、全体のフォルムもそんな感じです。ベレッタの M92F とかだと、ここはね、ガバッと開いてね、すごく独特なデザインだったんですけども、いわゆる普通のオートマチックの拳銃と同じようなフォルムになってしまったと。で、8045クーガーも、そんなようなフォルムなんですね。そっち側の銃に近いと思います。それと、あとはデコッキング機能ですね。ここの、ね、セーフティーを下ろすと、ハンマーが落ちる。ね。これで安全になる。もうトリガーフリーですね。ベレッタはみんな完全にトリガーフリーになりますね。こんな感じで、トリガーを戻してね、アンロックの状態にして撃つとダブルアクションからの発射になります。もちろんシングルアクションからでも発射できます。ハンマーを起こしてでトリガーを引いてシングルアクションね、はい、でデコックしてここね、安全機能をセーフティーを下ろしてハンマーが落ちたわけですけども、ここからのまたダブルアクション。スライドストップはこんな感じでいきます。はい。かっこいいですね。かっこいい。どうでしょうか。で、このね、PX4、ちょっと実銃の話になっちゃいますけども、この銃、ちょっとこの上の部品を交換するだけで実銃なんですけどね、いろんな弾をね、発射することができるという銃らしいんですね。で、私のこの PX4 については、まだね、そのまま買った時の状態の刻印ですから、ここちょっと見えるかな、9パラ、ね、9ミリパラベラム弾が入りますよという感じになってますから、ね、ちょうどマガジンももうそのままですけどね、これ
これが 9mm パラベラム弾ですけども、ちょうどこんな感じでね、9mm パラベラム弾が入るような作り、入るような作りなわけですね。この弾が発射していくと、こういうふうに弾がね入っていって出ていって発射すると、いう感じになるんですけども、まあこれがねちょっと私もよく調べてないけども、こういうね、45ACP 弾、こういったものが、撃てるようにもなるらしいですね。これ 9mm ですね。これ 9mm、こっち 9mm、これ45、もう大きさ違いますね。こんな風にしていろんな弾をね撃つことができる。だからね4種類の弾って言ったかな。だから PX4 とかって、その PX4 の4ね、4の由来ってなんかその4種類の弾を撃つことができるみたいななんか由来だったような気がしました。はい。まあね、実銃においても非常に優秀な銃のようです。まあね、かっこいいですよ。単からね、かっこいいですね。先ほども言いました6932カントムさんね。あの方はですね、確かOD のね、フレームを使ってましたね。オリーブドラムって言うんでしたっけ、ドラブね、緑色のね、濃い緑色のフレームに付け替えてましたけどね。私はタンカラーのね、雇用でタンじゃないですけどね、こういうサンドカラーといいますか、こういったものにしました。はい、あとはね、このフレームの部分はちょっと私艶消しのトップコートを塗ってありますから、実際の製品よりは全然艶がないです。実際の製品はねもっと艶がありますのでね、私の場合は艶を消してあります。だから実際の商品見てこの画像と見比べて、あれこんなにテカテカだったかなと思ったら艶消しね、組み込む前に塗ってもらっていいんじゃないかなというふうに思います。はい。非常にね打ってて楽しいですけどね。片手だと本当にこうブレてしょうがないですね。はい、非常にいいと思います。まあ、あとはこういうねライト関係取り付けてもね無骨になって小さいんですよ。すごく小さな銃なんですけどもね、小さな銃なんですけどもちょっと迫力のある感じに、ねなると思いますね。取り回しも楽なんじゃないかな、ね、非常に楽だと思いますけどもね、いい形の銃なんじゃないかなというふうに思います。はい、組み付けにはね本当に道具も若干必要です。ヤスリだとかドライバーだとかいろんなものが必要ですし、事前にやはり勉強しておかないと後からですね後悔しますね。ハマるはずだったのにとかね、まあ、結果的にこういう風にはまりますから、いろいろ試行錯誤してみてください。ただポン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 とね右から左に動かして組み上がりますという類ではないので、その辺は十分にご注意ください。はい、私のような、ビギナーでもなんとかできましたけども簡単ではないなという印象はありました。でも作業時間としては2時間ぐらいでね、私できましたんで、じっくりねやっていけば2時間3時間ぐらいで、ね組み上がってね、半日ぐらい、日曜の半日ぐらい使って組み上げて、もう半日でね塗装したり、またはこうディティールをいじってみたりというようなことで、1日ねゆっくりと、作業をすれば、いいものができるんじゃないかな、こんな風に思います。ということで本日は PX4 のご紹介でございました。長い動画になりましたけども、これからがっつり編集したいと思います。それではまた。